ちょい人気やな。こっちはもうなんもないみたい。水飲む？いる？よ。出るで水。あれ、力也水出てんで。いらんの？これこれこっちよ。言いたいと俺のって言っちゃうん。ここよ。お水言うてん。そうそう。無駄。もういい。止めるで。止めるでー。おしまい。こっち行ったら道が続いてそうやけど、お前歩いて行かれへんよな。行ってみる？ちょっと待って。ハウス持って行かなあかんよな。夜間は力ちゃん諦めよう。お前と遊べそうなとこないわ。ちょっと、じゃあ斜面行こう。斜面乗れよお前。斜めんとこ行ってみ。早く早く右。斜めちょっと滑りそう。おいで早く。はい、と。いや、足よ。斜め嫌な。せっかく斜めんとこ行ったのに。ようこそカラスの力へようこそ。今回は、生駒市にある何やったっけ、飛鳥の北の、森やったかな、なんか公園に行ってみたんですけど、なんかちょっと遊歩道みたいな道がすごいあっていいとこやったんですけど、まあまあ人が通りはるんで通路になってるみたいで、その都度力也がちょっと焦ることになるんで、急遽、そこで公園検索して、ここ何かな、白庭台かな、見晴らしの公園とかいうとこ来てます。ここは結構ちょっと高台なんかな、見晴らしがまあ良くなってて、で広場、遊具はないですけど広場がある感じですね。ここで力さんとちょっとダラダラして帰りたいと思います。あ、本職さんがちょっと来たかな。さっきまで静かやったんですけど、ちょっと遊んで帰りたいと思います。やや寒いですけど、まあ日差しは今日はしっかりあるんで、ちょっと遊んで帰れたらなと思います。もう行くで、力也。帰ろう。
が寒いし、帰ろう帰ろう帰ろう。あれ、こうなのかな。どんぐり追ってるで帰ろうやりきんも寒いし、まあ、日差しもなくなってきたんちゃうもん。帰ろう、リキ。何食うてんの？ビビダン。ビビダン食うてるやろ。ゆきちゃんです。最後まで見てくれてありがとうやで。もしよかったらグッドボタン押しといてや。チャンネル登録もお願いします。あとコメントも大歓迎やで。ほなのー。